清宮の覚醒はプロ野球を面白くする。超高校級の選手としてドラフト前から騒がれた清宮幸太郎、しかしプロに入ってからは日本ハムでレギュラーを奪取することもできず、もがき苦しんでいます。一方、同学年でヤクルトに入団した村上宗隆は徐々に頭角を現すと、今ではヤクルト不動の4番打者として活躍中。同年のドラフトで一番期待されていた清宮が、なぜ村上に差を開けられてしまったのか。清宮と村上を比較しながら、清宮が今後覚醒するために必要なことについて、西武の元監督、東尾のコメントをヒントに見ていきましょう。清宮フィーバー。清宮はラグビー日本代表にも選ばれた経験を持つ清宮克幸氏の息子として恵まれた体格を持ち、幼少期から注目される存在でした。名門早稲田実業の初等部から野球を始め、中学1年の時に出場したリトルリーグ世界選手権ではチームの優勝に貢献し、早稲ベーブルースと称賛されています。当時テレビ番組の企画で広島やメジャーリーグで活躍する前田健太と勝負し、変化球を弾き返すバッティングを見せ、後に前田は、あの企画の時の打撃練習でも一人だけ簡単にスタンドに放り込んでいた。人にないものを持っている打者だと思った。絶対に出てくる選手だというのは分かっていた。と振り返りました。中学までの活躍からメディアでも大々的に清宮は取り上げられており、異例の高校進学時から清宮フィーバーが巻き起こります。早稲田実業高等部では1年生から3番ファーストで甲子園に出場し、日本塁打を記録すると、高校1年生ながらアンダー18日本代表にも選出。その後の高校生活では公式戦通算70試合の出場で247打数100安打、打率4割5厘、29本塁打、95打点と驚異的な数字を残し、さらに高校通算で史上最多となる111本塁打を放ちます。高校時代の活躍からプロ入りは確実され、PL 学園の福留孝介以来の高校生最多7球団からの指名を受け、競合の末、日本ハムファイターズへ入団。プロ入り前のコメントでは、王貞治から、強引に打つんじゃなくて来た球を逆らわずに打つので打率は残せると思います。張本勲からは、中距離に近いバッターで左右に打ち分けられると評価されています。隠れていた天才。村上宗隆は父と兄の影響で5歳から野球を始め、小学校4年生で軟式野球チーム、6年生から硬式野球チームに所属すると、中学時代には九州選抜チームとして後にプロ入りする増田秀、西浦隼人らと共に海外での試合も経験しました。九州学院高校に進学すると、1年からファーストとして甲子園に出場しますが、無安打で初戦敗退。1年秋からは捕手を務めますが、甲子園出場はなし。高校通算52本塁打と長打力を見せつけ、一部からは肥後のベーブ・ルースと呼ばれましたが、同学年の清宮の存在もあってか、ドラフトの目玉としてメディアに取り上げられることはあまりありませんでした。ドラフトでも清宮に指名が集中したため、1巡目指名はありませんでしたが、外れ1位としては異例の3球団競合となるなど、スカウトが隠れた天才として評価していたことがわかります。抽選ではヤクルトが交渉権を獲得し、プロ入り後は打力を評価され、サードとしてキャリアをスタートすることになりました。生まれた雲泥の差。清宮と村上、1年目から成績を残したのは清宮でした。打率2割、打点18ながら、ドラフト制が始まってから新記録となる、デビューから7試合連続安打を放ち、王貞治に並ぶ高校新人シーズン7本塁打を記録するなど、大気の片鱗を見せつけます。一方、村上は2軍で打率2割8分8厘、17本塁打、70打点を記録したものの、1軍では14打数1安打、1本塁打と振るいませんでした。ところが、2年目から立場が逆転します。
さらなる飛躍が期待された清宮は故障に苦しみ、打率2割4厘、7本塁打、33打点と1年目から成績を伸ばせませんでした。一方村上は打率こそ2割3分1厘と規定打席に到達した打者で最下位だったものの、高卒2年目最多に並ぶ36本塁打、高卒2年目新記録となる96打点を記録し、新人王を獲得。村上の勢いはとどまることを知らず、3年目は開幕戦から4番サードで出場すると、コロナ禍の短縮されたシーズンで打率3割7厘、28本塁打、86打点を記録し、出塁率4割2分7厘で最高出塁率のタイトルを獲得。シーズンオフには田中将大、ダルビッシュ有に並ぶ史上最年少での年俸1億円プレーヤーとなりました。村上が活躍する中、清宮は打率1割9分、7本塁打、22打点とさらに成績を落としています。4年目は清宮が一軍出場なしに終わった一方、村上は東京オリンピックで日本代表として出場し、金メダルに貢献。シーズンでは打率2割7分8厘、39本塁打、112打点を記録し、巨人岡本と共に本塁打王に輝き、打点王まではあと1打点という活躍を見せます。一軍に出場できなかった清宮と、チームの優勝、日本一に貢献した村上。プロ入り4年間で清宮と村上の成績には雲泥の差が生まれてしまいました。なぜ差が生まれたのか。2人の間に差ができたのは球団の育成方針がポイントでした。特に大きな要因とされているのが強いスイング。村上は入団当初から当時の小川監督はフルスイングを重視しており、プロ入り2年目は184三振を喫するというシーズンでしたが、小川監督は意に介さず、とにかくフルスイングをさせながら1年間使い続ける起用法を取りました。強く振りながら試合で経験値を積むことで、徐々にプロの投手に対応できるようになり、中日の柳裕也は村上の2019年の成長ぶりを、インコースに落としておけばよかったのに、シーズン途中から肘を畳んで内角を打てるようになったと評しています。村上が出てきた当初、南海などで活躍した門田博光は、結果を出すと左投手がインコースに投げてくる、それも顔付近にね、左投手に顔の近くを投げられると恐怖心が生まれて踏み込めなくなってしまう、そうなるとこれまで打てていた真ん中から外のボールにバットが届かなくなる、そうしてバッティングを崩される可能性はあると話していましたが、肘を畳んで内角を打てるようになったことでこの課題もクリア。一方清宮は1年目から1軍に帯同し、結果を求められたことで持ち前の強いスイングが崩れてしまったようです。スイングの崩れについて門田は、入団時は背中の柔らかさを持っとるなというのが印象に残りました。この柔らかさがあれば強いスイングができるし距離も出るだろうと。しかし2年目からは軸足に体重を乗せて、そこから体重を移動させていく中で体が浮いてしまう。なので伸び上がる感じでボールを捉えに行くから、インパクトで力が逃げてしまう。いい感じで捉えたと思ってもフェンス手前で失速すると指摘しました。また日本ハムでコーチも歴任した田中幸雄も、村上はたとえ打てなくてもしっかり強く振ることを継続していました。一方清宮はスイングに速さや迫力がありません。一軍ではスピードもキレもあるピッチャーと対戦するわけだから、スイングにキレがないと対応できない。まずは全力で振って打ち返すバッティングを作り上げていくべきだと思いますと、強いスイングで再度伸ばしていくことの重要性を述べています。2人に差がついた要因として体力面も指摘されており、村上の1年目は2軍で試合に出ながら体力作りのシーズンを送りました。一方清宮は
1年目から一軍に帯同し、結果が出ないと首脳陣が我慢できずにスタメン落ちや2軍落ちと中途半端な起用法。この起用法で清宮は1年間シーズンを乗り切る体力が十分つかず、疲れるとスイング時に下半身が崩れたり故障がちな体になってしまったようです。清宮覚醒のヒント。元西武監督の東尾治が清宮の覚醒について見抜きました。それは強さ。強さとは自分の形でスイングして強い打球を放つことで、現在の清宮は小手先だけのうまさしかないと言います。東尾は清宮は強さではなくうまさで全ての球種を打とうとしていると指摘し、自分の形でスイングできなかったものは全てダメという、それくらいの割り切りで試合に出てほしいと述べました。強さを持った打者になれれば投手は恐怖を感じ、打者有利のボール先行のカウントになりやすく、おのずとストライクが必要な状況にして打者は狙い球を絞って勝負できるといいます。このように強さからカウントを作る能力を身につけ、失投を一球で仕留める能力が身につけば、清宮の覚醒が期待できるようですね。また門田博光も小手先のうまさで打っている清宮の覚醒のヒントについて、重たいバットを振らせるというのもきっかけの一つになるんじゃないかな。重たいバットやと体全体を使わないといけないので、腰を回して打つ感じを覚える。そうすれば飛距離も伸びるし、もっと強い打球が行くはずとしています。田中幸雄も、追い込まれるまでは全てフルスイングで打ち返すことをやってもいいと思います。東尾と同じスイングの強さについて語り、筋量を増やして体幹を鍛え、軸がしっかりして崩れない姿勢を作れれば、しっかり体の回転を使って腕が振れ、スイングスピードが上がります。清宮はリストが強くて手首の使い方は上手だから、打球を飛ばすことができると、門田と同じ腰の回転についても言及しており、解説者のいずれもスイングの強さや腰の使い方が覚醒のポイントになるとしました。ビッグボスこと新庄監督のもと5年目を迎える清宮幸太郎、期待の裏返しとして厳しい指摘がなされることが多いですが、まだまだこれから伸びしろのある選手です。2022年シーズンは9キロの減量を行いシーズンに向かいました。今後の清宮の覚醒に期待しながらプロ野球を楽しんでいきたいですね。最後までご視聴いただきありがとうございました。このチャンネル全力スクイズは今後も野球動画をどんどん出していきます。いいねやチャンネル登録、コメントをしていただけると明日への活力になりますので、どうぞよろしくお願いいたします。それではまた次回の動画もお楽しみに。